展望台からの横浜ベイブリッジ同じ位置からの夜景港の見える丘公園は神奈川県横浜市中区山手町114にある都市公園。1962年に開園。名称は戦後の流行家、港が見える丘に由来する。幕末に横浜が開港した際にイギリス軍とフランス軍が当地に駐留した。日本初のフリーメイソンのロッジも置かれた。 その後、太平洋戦争後も、アメリカ軍など、新中軍がこの地を接収した。接収が解除になってから、横浜市が公園用地として、手に入れ整備し、1962年10月25日に、風地公園として、一般者が立ち入ることができるようになった。山下公園と並んで、横浜市の観光地の公園の一つで、横浜港を見渡せる高台に位置する。 ただし、見えるものはあくまで本当の意味の港であり、横浜米ブリッジを除くと、横浜の代表的な観光地である、港未来21や館内といった地区を見下ろすことはできない。山手地区に近く、雰囲気も山手と似ているので、家族連れやカップルも見られる。終戦直後の1948年にヒットした流行歌、港が見える丘にちなんで命名され、 1962年5月8日の開園式には同曲が流れる中、横浜市長によるテープカットがなされた。園内には港が見える丘の下避が立っている。公園の一角にはおさらぎ二郎の記念館もある。また、1969年に累計150万枚以上を売り上げ、横浜の代表的なご当地ソングとなっている石田歩の楽曲、 ブルーライト横浜は港の見える岡公園から見た横浜と川崎の工業地帯の夜景をイメージしたものだという。1986年より放送が開始されたテレビドラマ危ない刑事の中にもよく登場している。ちなみにオフコースの秋の気配の歌詞に出てくる港が見下ろせる小高い公園とはこの公園のことを指しており、ビーズのタイムでも 港が見渡せる丘として歌われている。当園は2002年に設定された散策コース、開港の道の終点側にあたる。また2012年には、スタジオジブリ、国立小坂からの記念スポットとして UW 機とパネルが設置された。2014年、港の見える丘公園の拡張区域として、ブラフ99ガーデンが開園。 山手の洋館の前提をイメージしたものとなっている。2016年にバラ園がイングリッシュローズの庭、珍賞花壇が香りの庭としてリニューアルされ、2017年には第33回全国都市緑海横浜フェアの港ガーデン会場の一つとなっている。なお、以前は高台から横浜港湾の岸壁を望むことができたが、近年は 横浜ベイブリッジ建設に伴う道路の整備が行われたため、視界に首都高速道路の効果が必ず入る。平日は人通りも少ないが、週末にはカップルでにぎわう。山手111番間横浜市イギリス間市営バス赤い靴噴水広場で展開する。また定期観光バスも見学地のためここに入ってくる。ありがとうございます。